タイバームクーヘンです。ただいまですね、八塚駅東口にいます。ここからですね、アッパーホテル、八塚、ちょっと行きたいと思います。アッパーホテルですね。こっちの方まっすぐですよ。でも1200円で泊まられるんですよ、皆さん。ちょっとですね、それで、どういうところかお伝えするとですね、このアッパーホテル八塚店は、八塚はですね、もともと道民だったところをですね、道民が建物との、契約満了になって撤退しまして、で、その跡地に、ですね、このアッパーホテルが入居したそうです。なので、もともと創業の地なんですよ、実は。皆さん、ピアクですね、ピアク。まあ今からやってもダメだな、9時半で終わり、9時50分で終わりじゃん。ちょっとまっすぐ行きまして、ちょっとですね、先ほどの、食べ物ですね、チャーハン、エビチャーハンプリプリで、美味しかったですね。ラーメン屋さんチャーハンやっぱりいいですね。でもちょっとですね、もうお腹がいっぱいなんで、ちょっともう食べられないんで、ちょっとお酒とかですね、軽く買ってちょっと帰ろうかなと、ホテルに、行こうかなと思います。ピアクですね。でここが、元ですね、道民創業の地ですね、草加だったんですけども、今はもう建物変わってアパホテルになっております。あとアパホテルですね、これどんな感じに変わってるか楽しみなんですよね。ちょっとやっぱりですね、はい、じゃあこれ一回こんな感じになりますんで、また明日撮りたいと思います。ありがとうございます。5階ですね。ちょっと木をつけます。はい、こんな感じですね。はい、そうですね、道民と同じですね、道民のそのまま居抜きで使ってるんで、本当はここにですね、道民は衣類をかけるところがあったと思うんですよね、この玄関のところですね。それが、アパホテルはこっちになってますね。こんな感じのですね、部屋でですね、バストイレ、こんな感じですね。はい、ちょっと電気がですね、ちょっとあれなんで、一旦消します。消してですね、ちょっと、こんな感じでですね、前もこれ以前泊まりましたね。ここはで旧日光街道です。はい、では、一旦ですね、でまた朝撮りたいと思います。はい、どうもありがとうございました。見てくださいよ、この全国版旅して、埼玉割クーポンですね、これコバトンがついてますけどね、3枚使えるんですよ、これ12月21日までですね。これが旅行割いいですね。使います。